心を閉じてる、それもいいね。好き勝手にできる。悪く言えばまだ子供さ、誰かの声、どこかこの手みたいないつも。だけど私、心を閉じても開いてもいないよ。心の中で自分に叫ぼう。ヘルプミー。何が毎日だ、もうやめだ、私を助けて。そんな時に起き上がって歩こうとするがいい。それが好きだから叫ぼう。心の中で自分に叫ぼう。